文月の20日、この仮面を外すことこそ許さなかったが、彼女が小生の運命の人であることは間違いない。嫁入り前のその娘は今にも開かんとするつぼみのようで、その花開いた姿を期待せずにはいられない。目の端にうっすら涙を浮かべ、恥じらうも拒めぬその姿は何とも麗しい。小生の愛に包まれ、安らかに眠りたまえ、愛しき人よ。文月の21日、やはり運命には逆らえない。小生は運命の人に巡り合った。彼女は生めかしい仕草で酒をつぎながら、熱を帯びた目で小生を見つめ、大胆にも小生の仮面を取り去った。これぞまさに運命の時。酒と血の香りに包まれながら、小生は深い淵に沈んでいく。小生の愛に包まれ、安らかに眠りたまえ、愛しき人よ。文月の22日、彼女はこれまでとは違って、